手でお迎えください。ヘイプロト大ひば陽子先生からのお手紙です。ゆうきちゃん、初めて会った時、あなたはまだ中学生でした。その頃から教えたことはすべてスムーズに難なくこなし、省や国内外のコンペティションにもたくさんチャレンジしてきましたね。今ではヘイプロトゥ大ひばの生徒たちみんなが憧れるダンサーとして、またアシスタントとしても立派に成長しました。そればかりか、人としても成長したいと去年からは一人暮らしを始めたり、日々まっすぐに生きているあなたを心から誇りに思っています。今日は会場であなたの踊りを見れないのは大変残念なのですが、見てくださる皆さんがハッピーな気持ちになれるよう、自分も心から楽しんで踊ってくださいね。それではゆうきさんに踊っていただきます。大きな拍手でお迎えください。
あの雨まぶた手で